やんなくていいよとは言えないけど、やんなくていいよとも言える。はい、皆さんこんにちは。メカニック TV サポーターのさぎです。本日も整備士や自動車業界に気になることを話していきたいと思います。ゆきさん、本日もよろしくお願いします。お願いします。今日なんですが、メカニック TV のホームページに寄せられた視聴者様からの悩み質問やお便りについてお答えしたいと思います。さて早速ですが、読んでいきたいと思います。車のコーティングは水垢の原因と聞いたことがあり、自分の車にはコーティングをしていません。ですが、どこへ行ってもコーティングを勧められ困っています。本当のところコーティングってどうなんでしょうか、という悩み相談をいただいたんですけど、どうなんでしょうね。会社的にもコーティングとかが売れたら儲かるっていうのもあるから、やっぱ勧めたりもあるし、水垢だけで考えたら、いくらコーティングしてもちゃんとメンテナンスをしなきゃ結果水垢になる。例えばどんだけコーティングをしていてもしてなくてもってことですかね。コーティングしたら次からの洗車が楽になるっていうのは絶対あると思うんだよ。水かけただけで滑りが良くなってるから、ゴミが落ちやすくなったり、泡使わなくても水だけで綺麗になるとか、けどその水をちゃんと拭かないとまた水垢になるし、結局は水垢になっちゃう。撥水用のコーティングして水かけて走ります。そしたら大体こう飛んでくれるけど、ゼロにはなんないじゃん。そうですね、やっぱどっかの隙間に残ったりとかするから、それを残しとけばコーティングしてようがしてないが水垢にはなるよね。逆にコーティングが水垢の原因というわけでもないのかな。コーティングが原因というよりはメンテナンス不足だよね。やっぱコーティングしてなくても、外の駐車場で雨が降ります、そのたんびちゃんと拭いてるとかだったら、まあ、確かにありつけてないづらいですよね。まあ、撥水コーティングとかいろいろコーティングにも種類があると思うんですけど、撥水機能がないコーティング剤もあるからさ、艶出すためだけとかさ。なるほどなるほど。私も水垢恐怖症なぐらい水垢ダメな子なんだけど、どうしてもこう線でね、こうやっぱずっとそれを放置してると線になりますからね。これはね、メンテナンスするしかない、嫌なら。あとはもう年に1回磨くか、コーティングとかじゃなくて、もう磨く、するしかないよね。ボディのカラーによっても多分そうだ、ね、目立つ目立たない、黒とかは超目立つから、ね、私も黒で、シルバーは目立ちにくいのかな、で、あとだから私の車は今ラッピングしてるけど、そうするとやっぱ水垢になりにくかったりするよね。あれはやっぱシールだからさ、1枚こ う重ねてるから。コーティングが水垢の原因ってあんま私は聞かないけどね、でもコーティングしてるから絶対水垢にならないとかはない。それでおろそかになっちゃうぐらいだったらって感じですよね。そうそう、コーティングにお金かけないで、もう雨降るたんびに拭き上げたりと か今はさ、雨だけじゃなくて湿気とか寒いってだけで、あと砂黄砂みたいなとかも来たり、花粉の時期とかもあるから、確かに花粉とかすごい目に見えない気がついてたりしますからね。整備士的な意見としては、そのコーティングって実際どうなんですか。その例えば新車とかいっぱい何年も乗ってるけどっていう車とかでまた違ったりするんですか。コーティングって3万とかするからな。安いやつは超安いんだけど、新車でじゃあディーラーで買うって言ったら、コーティングとかついてくるんだよ。ちょっと高いやっぱ、でかい車と5万とかするだろうし、3万とかするから、そんな安いもんじゃないから絶対おすすめってわけでもないけど、ディーラーの多分パックとかであると思うんだよね。5年保証とかさ。でもし車ぶつけてバンパー交換したとかなっても、そのバンパーまたコーティングとかかけてくれるんだよ。でその分洗車が楽だったりするけど、どっちがいいんだろうね。車をなるべく綺麗に保ちたいならコーティングはすべきだと思うよ。やっぱその分本当水かけるだけで落ちたりするから、雨で汚れ落としてくれて、その雨だけ拭き上げればボディは綺麗とかツヤが出たり。私とか本当あんま興味ないからゆきさんのじゃあ個人的な意見でいいですよ。その整備士関係なくゆきさんの意見でもいいです。けどその焼けるのを防ぐとかあるんですか。長年乗ってる車って色が、ね、劣化してくるからね。で例えばどっかをなんかぶつけちゃって交換すると逆に色が違ったりするじゃないですか。色が変わってくるね。でもコーティングでそこはやっぱ太陽のあれとかは自分の彼氏とか迎えに来た車はコーティングして綺麗だとやっぱいいなと。ああ、まあ確かに、そのだ綺麗なのを維持するっていう考えたら、そこにもちゃんとお金かけてんだなとか思う。だって気づいてくれる女性も。そう、私とかはさすぐ色塗っちゃうから、もう全然違うと思った。すぐ他の色にしちゃうから、なんか中古で買ってこれ色あせてんなっつっても、私とかもすぐ色変えちゃったりとか。それは整備士ならではだから、わざわざコーティングも必要ないんじゃないかなと思ったりもして、
じゃあもうクリア吹いちゃえばいいやみたいなそういうのできない人からしたらコーティングの方が3万だけどお手軽だよね、安いと思う、うん、それでまあある程度 その維持ができる、その簡単になる、その、うん、やっぱ綺麗に乗ってれば中古でまた売る時も値段がちょっと良くなったりとかするから。なるほど。水垢ってほんと落ちないからさ、これはだってボディとガラスがまたあって、ガラスだけは綺麗にする人もいるだろうし、うん、ボディやる人もいるから、ね、やんなくていいよとは言えないけど、やんなくていいよとも言える、まあ、やれるならやった方がいいよぐらいお金に余裕があるならすべきだと思う、車的に。なるほどなるほど、うん、そういうのも高い安いとかいろいろあると思いますね。メカニック TV ということで本日のまとめはこちらです。本日もありがとうございました。最後に質問をくれた方に一言メッセージお願いします。私はあんまりコーティングにこだわってないですなぜなら色変えたりシール貼ったりする機会が多いから、わざわざ私はしない、はいメカニック TV では整備士にまつわる悩み相談を募集しています。メカニック TV 公式ホームページや YouTube のコメントから気軽に投稿してください。本日もありがとうございました。メカニック TV 最後まで見てくれてありがとう。なんかね、うさぎさんからお願いがあるらしいよ。はい、チャンネル登録やいいね、あとチャンネル登録の子にあるベル、あとコメントなどよろしくお願いします。